いや、策はあるぜ。なんだジョジョ。頼むぜ。そう、たった一つだけ策はある。たった一つだけ。ああ、とっておきのやつだ。とっておき。ジョジョ、まさかそのとっておきというのは。いいか、息が止まるまでとことんやるぜ。息が止まるまでだとどういうことだ。逃げるんだよ。やっぱりそうだった。後で聞くぜ。Plátano Chiapas a solo $5.90 el kilo. パワー比べをするか。カーズ。カーズ、このジョジョただでは死なねえぜ。てめえを道連れで火口に突っ込んでやるぜ。後先考えずに無茶するやつよ。